みんな元気？これからパンダさんの防犯教室が始まります。大きくなってくると一人でいる時間が増えてきます。自分の身は自分で守るやり方、みんなを守る秘密の教え、イカのお寿司は秘境をパンダさんと一緒に覚えましょう。ところでみんなはイカのお寿司は知っていますか？これはみんなが危ない目に遭わないようにおまわりさんたちが考えた標語です。知っている人はおさらいで、知らない人は今覚えましょう。イカのお寿司のイカは行かないのイカです。さあみんなで一緒に行かないっていうよ。せーの、行かない。知らない人はもちろん、知っている人でもお約束をしていないときには行かない。イカのお寿司ののは乗らないののです。せーの、乗らない。車に乗った人に道を聞かれても、家族の人にお迎えを頼まれたから乗りなさいと言われても、お約束をしていない人の車には乗らない。イカのお寿司のおは大声を出すのお。せーの、大声を出す。なんか嫌だな、怖いなと思ったら大声を出す。でね、その大声を出すときにはみんなが遊んでると思われないように、助けてと叫びましょう。ではやってみるよ。せーの、助けて。いいね、今も良かったんだけど、もう一回今より大きな声を出すよ。せーの、助けて。はい、とっても良かったです。イカのお寿司の巣はすぐ逃げるの巣。せーの、すぐ逃げる。その時に急に道路に飛び出したりしないようにしようね。それでは最後、イカのお寿司の死は知らせるの死。せーの、知らせる。何があったか大人に知らせて、悪い人をおまわりさんに捕まえてもらいましょう。これでイカのお寿司です。みんなは不審者に気をつけてねとか、知らない人についていっちゃダメとか言われたことがあるよね。それではここでクイズです。この中で不審者はどの人でしょうか？正解は、わかりません。悪そうに見える人だけが悪い人とは限りません。怪しまれないように普通の格好をしている人もいます。見た目だけでこの人は怪しいとか、逆にこの人は大丈夫と思わないようにしましょう。さあそれでは、悪い人はどうやって声をかけてくるか見てみましょう。パンダちゃん、本当にその猫ちゃん可愛いよね。うん、私猫ちゃん大好き。一緒だね、おじさんも猫が大好きなんだ。あ、そうだ、もうちょっと先に可愛い子猫を見つけたんだけど、一緒に見に行こうよ。真っ白で肩のところが黒いパンダのような猫なんだよ。猫パンダ見たい。でもお母さんからは、知らない人にはついていっちゃいけないって言われてるしな。おじさんはお父さんのお友達だから大丈夫だよ。だってパンダちゃんの名前を知っていたでしょ。そうなの？そうだよ。さあ早くしないといなくなっちゃうかもしれないよ。うん、そうね。じゃあ、あれ、
パンダさんついていっちゃったね。どうしてこうなっちゃったかわかりますか？まずは後ろを気にしていなかったこと。猫に夢中だった時も後ろから捕まえられたかもしれないね。あと自分の名前がバッグに書いてあったから、名前を呼ばれてお父さんの知っている人と言われていたね。だから名前は外から見えない場所に書こうね。ちょっと道を聞きたいんだけど、いいかな？はい、ありがとう。この辺に緑ヶ丘小学校ってあると思うんだけど、知ってる？うん、それ私の学校です。あ、よかった、校長先生に呼ばれていたの。じゃあ、車に乗って案内してもらえる？あ、はい、どうぞ。あ、危ないね。こうならないためにはどうすればよかったかな？そうだね、相手が近づいてきた時に離れればよかったんだね。それに今はカーナビがあるから、車で子供に道を聞く人からはすぐに車の進む反対方向か近くのお店や子供110番の家に逃げた方がいいね。家の近所は保護者の方と歩いて危ない場所を覚えていかないようにしたり、何かあった時に逃げる場所を決めておきましょう。テレビなんだけど、今そこで撮影をしてるのね。あやしのまるじゅんって知ってる？あやしのまるじゅん？あのまるじゅん？そう、あのまるじゅんなんだけど、子役の子が急に熱を出して今急いで代わりの子を探してるの。あなた可愛いから出てくれない？私って可愛いの？うん、すっごく可愛い。だから声をかけたの。お願い、困ってるから助けて。でも私にできるかな？大丈夫、あなたならできるわ。お願い、30分で終わるから。お願い、お母さんには私から電話してあげるから大丈夫。丸順にも会えるし、お願いします。そんなに言うなら。ありがとう。じゃあ、あっちね。あれ、ついていっちゃったね。こうやって好きなアイドルに会えるとか、撮影会をやっているからモデルになりませんかということを親を通さずに言ってくるのは嘘です。他にも新しいゲームがあるから一緒にやろうとか、お母さんが事故で入院したから一緒に行こうとか言われても絶対について行ってはいけません。さっきイカのお寿司のお話をしましたが、実はまだ大事なことがあります。それでみんなを守る秘密の教え、イカのお寿司は秘境が完成します。イカのお寿司は秘境の歯は早く帰るの歯。ではみんなで、せーの、早く帰る。暗い道は隠れる場所も多くなるし、人通りも少なくなり、悪いことをしやすい時間です。なるべく早く帰りましょう。イカのお寿司は秘境の日は、一人にならないの日。せーの、一人にならない。一番気をつけてほしいのが一人にならないことです。悪い人は一人でいる子を狙います。だから一人にならない。イカのお寿司は秘境の今日は、距離を空けるの今日。せーの、距離を空ける。悪い人に捕まらないように両手を広げたくらいの距離を空けましょう。イカのお寿司は秘境のうは、後ろも気をつけるのう。せーの、
後ろも気をつける。後ろからついてくる人がいないか、オートロックのマンションの入り口やエレベーターホールでも後ろに誰かいないか、また家に入る前にもただいまと言って後ろを振り向きましょう。みんなは周りの人たちに愛されて育っています。ほとんどの人は優しい人ですが、やっぱり中には変わった人がいます。みんなにはなんか変だな、なんか嫌だなと思う心の中の安全センサーを育てて、自分の身は自分で守る力を身につけてほしいと思います。では最後にイカのお寿司は秘境をみんなで歌って踊りましょう。それではイカのお寿司を歌います。えいえい、あお寿司一貫一貫いたな、一貫のお寿司大事だよ、一貫のお寿司一貫一貫いたな、一貫のお寿司覚えてね。卑怯卑怯、あなたを守る秘密の教え、早く帰る一人にならない、距離を開ける、後ろも気をつける、とにかく叫んで叫んで逃げるんだ、行かない、ねえねえお父さん、この頃振り込め詐欺が増えてるらしいけど、お父さんは大丈夫？皆さんは振り込め詐欺などの偽電話詐欺は
毎日1億円以上の被害があることをご存知でしょうか。偽電話詐欺は手口を知っていれば防げる犯罪です。そこで茨城県防犯協会では、多発する振り込め詐欺や子どもたちを犯罪に巻き込まれないようにするための DVD を制作しました。歌あり、踊りあり、芝居ありの楽しく分かりやすい内容です。